テグマチ20分日本勝負を行います。赤コーナー150担当三田エスコン、そして140担当山田俊雄。下田には白いテープ、三田には白いテープ、山田には赤いテープが飛んでいます。Aリングです。そして今下田美馬に黄色いテープ、そして豊田真奈美にはピンクのテープが舞いました。さあ試合が始まりました。まずはトヨタとそして山田であります。解説の阿部さん、はい、まずこの2人の組み合わせ、なかなか注目される2人の、ね、組み合わせから始まりましたね。そうですね、共に次の、ね、時代を背負うと期待されている2人ですからね。はい、はい、まずこの攻めてる、ね、トヨタの方からお聞きしましょうか。はい、このトヨタ、このここに来ての成長ぶりですね、どういうふうにご覧になりますか。そうですね、ジャンプ力を生かしたドロップキックの連発とかですね、なかなか見るべきところ多いと思います。あとはもうちょっと攻めに、爪がね、鋭い爪があれば、もっと伸びると思いますけど。あー、なるほど。さあ腕を固めて、ジャガさん、今安倍さんからねそんな話が出ましたけれども、もっと詰めようということだったんですけどね、コーチの目から見てどうですかね。やっぱその通りですね、決め手がまだないんでね、いい攻撃はするんですけど、なかなかホールにつながらないみたいな部分があるんですよね、はい。さあ今度は代わって下田美馬選手が出てまいりました。下田と山田、リング中央、山田がずっと出っ放しで、ちょっと三田の出番がありませんが、さあ山田を振った、トヨタをドロップキック。さあそしてしかしもう一回山田を引きずり出す。まだまだ若い4人の戦いであります。さあドロップキックの連発、あとさあて阿部さん、ここはちょっとつなぎたいですね。あ、しかしここはうまかった、ここでようやくタッチ、ここでようやく出番がありました。三田悦子、ジャガーさん、この三田ですけどもね、はい、なかなかいい場面でいい働きを見せたりしてるんですけどもね、どうですかね。そうですね、私から見るとまだ力が足りないなーなんて思っちゃうんですよね。まだまだ足らない、背があるんですけどね、体に伴った力がないんでね、はい、こういうタイプは自分が飛んでいくっていうのはドロップキック以外ないですよね、やっぱ背が。だから人を持ち上げるような技をね身につけなきゃいけないんですが、はい、ちょっとまだ少しがちょっと弱いかなっていうところを感じますね。さ
あ完全に今日はしかし山田がえらい目にあってますが、飛行機投げであります。三田悦子なかなか大きな技使いました。参りました。さっきもちょっとお返しをしたいところでありますが、ロープに振ります。ドロップキック、ものすごいドロップキックになります。さあこれはものすごいブリッジ。阿部さん、やっぱりこのブリッジが一つ武器ですね、トヨタはね。そうですね、なかなかいいブリッジしてますね。決めてかかる、さあ決めてかかる、腕を取っているトヨタ。あしかしこの辺りをうまく返してきました山田です。腕を取って山田がさっきの返しをしたいところ、カウントが入ります。カウントは1つ。リングの方に注目しましょう。さあロープに振ります。フライングボディアタックを見せました下田美誠。ジャガーさん、やっぱりちょっとあの体重がね、下田選手の場合はないんで、軽いんでもう少し突っ込んでいかないとダメですよね、しかしまあ三原さんがそういう成長ぶりをねご覧になっているという話が出ましたが、入った頃はこの下田選手にしても三田選手にしても本当にプロレスができるんかいなこいつはっていうね、そういうところは本当ありますね、それが今やこの横浜アリーナのね、第一試合ですよ。本当ですよね、幸せですよね、私の時代は本当にこんな大きいところでできなかったですもんね。あ、なるほど、時代を感じる。あとこれも年かな。何か今日はね、感傷に浸るような言葉がね多く見られますね。さあおっと、これうまかった山田、カウントは勝つ。ものすごいブリッジを返しますトヨタ。
さあフライングクロスチョップですが、ちょっとどうですか、お腹打ちましたか。バックを取ったフルネルソンの体勢に入った三田悦子であります。おっとカンガルーキックであります。さあそしてロープに振る、何を使うか三田、おおこれは片足キック。さあもう一度三田です。これはジャガーさん最近使ってるんですか。16問ですよね、16問一応13問12問ぐらいですね、はい。さあロープに振った、今度は山田のドロップキック。さあそして対角線に振ってもう一度ドロップキック。今日はこの A リング試合前に選手が見ていましたが、硬いな硬いなということを盛んに言ってましたが、実際やってみてどうでしょうか。さあおっとこれは変わった技を使いました。阿部さん、サイドバスターですね、横からちょうどうまく持ち上げて、もう一回使います。あっと今度は逆にバックを取った、トヨタ、トヨタがバックを取って、おっとガーマンスープレックスホールド、カンタビッツ、これはびっくりしました。トヨタジャーマンスープレックスホールドがなんとこの序盤の第1試合に出ました。阿部さん、はい、今のジャーマンどうでしたか。いいこのね、角度というか円を描いてね、綺麗に決まりましたね、はい。さっきからいいブリッジを見せてた、そのブリッジがちょうど生かされたという感じでしたね。そうですね、しかし第1試合でね、これだけ大きな技を出すということはそれほどないですがね。そうですね、まあ、横浜アリーナということで選手でハッスルしてるんですかね。さあ勝利者トロフィーが今リング上で送られまして、それを高々と差し上げました。あっと悔しそうですね。ホールを取られた山田、しかしジャガーさん、はい、やっぱりこの山田トヨタね、うん、そして三田と下田、これからも何かつながっていきそうなね。そうですね、なんか形になってきたような気がしますね。今のジャーマン一言どうですか。すごくこの子に向いてる、また得意なジャンルだと思いますね、こういうものが、はい、コスチュームを揃えてきましたトヨタ下田、悔し涙を流している山田三田、これからこの4人の対決ますます楽しくなってまいりました。山田敏夫19歳、トヨタ真奈美18歳、1万2500人の観客の前で力いっぱいぶつかった試合だった。そしてこのマリンピアードのためにやってきた外人選手にとっても舞台に不足